はいどうも、ザワと申します。ムーンゴースト体験版続きの方をやっていくんだけど、さあ、主人公のダート、くんちゃん？なんと不合格にね、なったということで、はい、じゃあ先の方見ていきましょうか。ダート、あなた、不合格です。不合格です。存外に軽く、なぜか笑顔で人類の代表が告げる。スッとな。ああ、まあ、仕方ないですね。はい、トロッコ問題における一番悪い回答は極端な功利主義ですが、うん、2番目に悪い回答は極端な義務論です。一人の子供を救うために7万人以上の人間を危険にさらす。まあそうだね。あの、暴走したらどうなるか分かんないみたいな意味では確かに爆弾ではあったか。あの、女の子というかね、八重ちゃん。暴挙である。ヒーロー映画だとよくある話なんですけどね。あなた、ヒーローじゃありませんから。おお。きっぱりと言われてしまった。まあでも、ある意味ヒーローだろ。こんな能力持ってるやつ全然いねえんだから。まあ、効率や助言を全て無視することを選んだのは僕だ。僕は選んだ。八重も救った。だから、仕方ないが、悪い気分ではない。気分ではないかと。どうしたん？なんか話してんだ。人類代表に向かってマリアとビナーが何か言っているが、その音が聞こえない。あ、え、あ、聴覚機能が死んだかな。確かに悠長に話している場合ではなかったな。あー、もう今ボロボロなんだもんね。うわ、ぐらりと大きく視界が傾いた。僕の体が傾いた。神経回路だけでなく頭脳へのエネルギー供給ラインも破損していたようだ。立って思考するという、ただそれだけのエネルギーが足りなくなったのだろう。頭脳が生存に必要な最小限の機能以外を強制的に停止させていく。あー、意識を失うみたいな感じか。スリープ、人間で言うところの眠気に襲われる。眠気か。審査に不合格となったからには、代わりの体は用意されないだろう。再教育にしろ、破棄にしろ、今のこの記憶は消されてしまう。そうであれば、この眠りが僕の死か。やはり怖くはない。死ぬのが怖くはないのは僕が人間だからなのか？死んだら、アンドロイドの僕も幽霊になれるのか？そんなことを考えながら僕は崩れ落ちた。なるほどね。気分は悪くないっていうのが面白いね。AI がね。ん、どうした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 。良い子のみんな、うん、元気にしてますか？ちょ、右側のやつ何？いや、人類代表ちゃんはまあ一歩、まあ、いや、100歩譲るとして、どうした？いきなりなんか、マスコットキャラみたいなやつ出てきたけど、なんか幽霊っていうかゴースト的な感じなんだろうね、これ。こんなのもつけてるし。おー、セフィラ計画とはーっていう感じ？今日は私、人類代表のお姉さんと一緒に宇宙開発の楽しいお話をしましょう。どうしたいきなり。再起動した途端に目に入ったものに思考が乱される。ほう、今ダートくんちゃんがこれを見てると。あの、目覚めてすぐにこんな映像を見せられるのって再教育ではなく拷問ですか？拷問とは失敬な。のんきなホログラムの録画とは別に、本体であろう人類が言う。審査が終わったら教えると言っていたセフィラ計画の紹介映像ですよ。セフィラ計画の紹介、このノリで。冗談ですよね。このノリで。変なマスコットまでいるぞ。これ何なんだこいつ。冗談ではありません。セフィラ計画は一般に公開されていると伝えたでしょ。これは私が頑張って作った、ああ子供にも分かりやすく計画を説明してくれる広報用のホロ動画です。あの、子供に対してそんななんかエッチー姿でさ
現れるのどうかと思うよ。人類の代表がギュッと拳を握りしめて語る。いや、だからアンドロイドの僕を子供扱いするのはやめましょう。人間らしい小僧ん？小肉たらしい、エミ。もしかしてからかわれているのか。ビナーにも子供扱いされていたけど、私はからかっています、うん、ビナーの子供扱いは天然でしょうね。人類が視線をそらしながら言う。噂をすればビナーが来ます。おお、ダート様がお目覚めになられたのですね。そらした視線の先にふわりとビナーが現れた。やあビナー、あの後八重のことで問題はあった？気になることを質問する。問題はありません。よかった。それなら次に謝罪だ。僕が倒れて君とマリアを驚かせてしまったのならすまない。お気になさらず。マリア様でしたら壊れたダート様の体をもらって部屋に飾りよだれを垂らすほどご機嫌でしたから。壊れた姿でもよだれ垂らすのね。 やばいね本当に。回収してくれ、冗談抜きで。重い声が漏れてしまう。仮の体だったとはいえ自分の使っていたものには愛着がある。再会の挨拶も済んだところで続きを再生しても良いですか？僕らが雑談を始めたので自動停止している映像を人類が示す。続きは気になりますが、その前に最終審査に不合格だったのに、うん、どうして僕の記憶が消されていないんですか？兄垣八重をめぐるやりとりの後、今に至るまで何があった？僕は人工知能の審査に不合格だったのだから、最低でも記憶を消されると予想していた。あの時はあなたが倒れたので話の途中でした。あなたの審査、谷垣八重という幽霊に対しての行為、人類による評価は不合格が 78%、うん、合格が 17%、 危険が 5% でした。危険なに？危険危険って何？どういうこと？合格も 17% いるの？おお、妥当なところですね。僕が審査員側であっても冷静に判定すればそんな割合になるだろう。しかし合格に投票した 17% はあなたのバカ正直さに大喜びであり。バカ正直さに大喜び、なんだそれ。不合格 78% の内訳は、正確にはダートのしたことの気持ちはわかるけどさ、不合格が36% でした。なんだその言い方。わかるけどさーみたいな、おっさんみたいな。つまりお気持ちを含めれば 53% がダート様を支持されたと言えます。厳格な審査に気持ちなど関係ないと言いたいところですが、完全に無視して良い数字でもない微妙なラインです。悩ましい。全然冷静じゃないな人類は。人類がみんな冷静だったらそれはそれでな。思わずツッコミを入れてしまう。我々人類の2割ほどはどんな時でもユーモアを忘れません。2割ほどなの？人類がくるくると指を回す。例えば絶対に押してはいけないというボタンがあった時、うん、2割はそうかなと引かれてしまうのです。2割はいるんだね。どれぐらいの統計があるか分かんないけど、まあまあ確かに状況によるけど2割は押しちゃう可能性あるんだ。毒でもないですね。仕方のない生き物だなと思うが、生物かな。いや、恐ろしく強い意識を持つ生命体だとも思う。逆に言えば危機的状況で8割が混乱しても残り2割は理性を保てる冗長性のシステムになるのだ。これ何だったっけ、なのかな。それで結局僕は不合格だが、それで終わりではなくさらに追加の審査をって感じか。人間らしい曖昧さですね。人間らしい気まぐれや残酷さも持ち合わせております。文句があるなら今すぐにでも記憶を消しますが、今日はいい天気ですね。こんなところで天気などあるわけないでしょうというツッコミをさせる冗談は悪くありませんね。今回は見逃すという意味は伝わったので、こちらも無駄口を叩かず笑顔でスルーする。体のない状態だが気持ちだけにっこり。それでは録画を再生させましょう。その録画
どれだけ見せたいんですか。さっき子供向けの解説と言っていましたが、うん、大人向けの一般用もあるのでしょう。せめてそっちにしてください。嫌です。え、こちらの方が撮るのが大変だったんです。私の苦労をあなたも目に焼き付けなさい。なんだそれ。言いながら人類が再生を始めてしまう。人類、はーい、もう続きを話してもいいですね。教育に悪い格好で録画に備わった簡易応答用 AI が停止からの復帰にもスムーズに話をつなげる。録画していないことでも停止箇所の前後にあるホロ映像や音声データを抽出し、簡単な応答は自動生成してくれるのだ。お、今日の宇宙開発の話、あなたたちをワクワクさせるお話はセフィラ計画と呼ばれるものです。それは宇宙船を光よりも早く飛ばせるようになるかもしれない計画、もしくはビューンと宇宙船が一瞬にしてワープできるようになるかもしれない計画です。おー、つまりセフィラ計画がうまくいけば遠く遠くずーっと遠くの星までみんなで簡単に行けちゃうんですよ。あの木星なんて言ったら一瞬でみんな死ぬけどな。木星やばいですからね本当に。これは夢の話ではなく本当に本当の話です。は？は？思わず間抜けな声を上げてしまう。セフィラ計画は FTL 超高速工法やワープ技術を生み出す計画。イグザクトリー、その通りです。イグザクトリーいいね。なんだったっけ、ジョジョにいたな。録画ではなく本人の方が偉そうにうなずく。いや待った待った、これまでで最大級の意味不明さに知能がほうけてしまう。セフィラは幽霊を救う仕事で、それがなんで超高速やワープ技術につながるんですか。そうだね、質問しなくても録画が説明してくれますよ。だから見なさい、私の苦労を見ろ。人類代表様はとにかく録画を見せたくて仕方ないのですね。相当苦労したんだよな。ミナーが愛想笑いで追従する。いや、混乱と質問したいことで知性がパンクしそうだった。だがそうか、悔しいが録画を見るのが理解への最短の道か。僕は録画のフォローを中止する。視線に反応して録画が再生される。あ、その先は見せてくれない感じ？おお。セフィラ計画がどんなものかを説明するためにちょっと別のお話をしておきましょう。別の話？どうして今まで光の速さで飛べる宇宙船を作ることができなかったか。実は今の技術でも速さだけなら光の速度に近いものは作れます。とても不経済なので作りませんがね。録画ではない本体が一言だけツッコミを入れる。光の速さで飛べる宇宙船を作れば地球の隣にある大きな惑星、金星には8分、火星には13分で行けるようになります。マジかよ。ちなみにお月様まではなんと1秒で着けるようになります。1秒えぐいね。これが光の速さです。でもこの世界には相対性理論というものがあるんです。光の速度に近づいたり超えてしまったり、重力の強い場所にいると時間の流れがとっても遅くなってしまうんです。さっき火星まで13分と言いましたが、それは宇宙船に乗っている人間の感覚で、実際には何ヶ月も何年も時間が経ってしまうのです。体感時間がみたいな。そうだよね。あなたが光の速さで宇宙をちょっと散歩して戻ってくると、地球では100年が経っちゃってたなんてことが起こってしまうんですよ。遠くの宇宙を旅するにはこの相対性理論をどうにかしないと、お父さんやお母さん、友達と二度と会えない覚悟をしないといけません。このあたりの言い方はやはり子供には少し難しいかもしれませんね。検討はしましたが、これ以上は噛み砕けない話ですから。子供が知的好奇心を発揮し、気になったことを自分で調べることを期待しています。娯楽レベルで干渉している二人がどうでもよい感想を言い合っている。僕は本題に入ってきている内容に子供向けであることが気にならなくなっていた。
と人類の代表が手を掲げ一度録画を止める。ダートへ。子供向けの説明では省いていることを補足しますが、宇宙開拓の最大の問題はアンドロイド発展の歴史の時に話した通り距離です。そうですね。それはそうだと素直にうなずく。問題は距離であり空間であり時間であり、この3つの要素は最終的にひとまとめになるものだ。最も有望な火星を開発するにしても距離による問題は致命的です。人員や物資の輸送はもとより、最大の問題となるのは政治。地球との通信ですら何十分か以上のズレが発生するので、コロニーの発展に合わせて自治権が必要になるでしょうが、将来的に宇宙に住む者と地球との間で圧力や不平等が生じるのは目に見えていますそうだね。この問題を解決する目処が立っていないので、人間は地球に留まっていると言えます。そのあたりの圧力や不平等を扱った SF 小説や映画もよくありますね。古典では月は無慈悲な夜の女王か。もう全然わかんない俺そういう方面は月による地球との独立戦争を描いた傑作だ。他にも日本人が歴史に残した宇宙機民を扱ったロボット戦争もののアニメなどもある。おおう、ガンなんちゃらかな違うか。金星や火星に自治権を与えず、移住できたとしても宇宙にハンズを広げていけばすぐに限界が来る。先ほど高速を出せれば金星や火星は数分という話があったが、銀河規模の距離感まで広げていくと高速でも何百年もかかる。まあまあまあ、一言でまとめれば宇宙においては光ですら遅いのだ。自由な宇宙開拓となればどうしてもワープ技術を開発したいところですね。だからこそのセフィラ計画。ここからは録画を止めずに最後まで見ましょう。にっこりと笑い、人類代表が録画を再生させた。光の速さについて話しましたので、いよいよワープ技術の話へ。ワープ、かっこいいですよね。うん子供向けみたいな感じのキャッチーな感じだね。かっこいいと心の中でうなずいておく。ただいきなり来るからな。先ほどからワープと一口に言っていますが、実際にはいろいろなやり方があります。お菓子にもチョコやキャンディーやスナックなどいろいろな種類があるのと同じですね。まずワープと呼ばれる技術のうち、わかりやすいアイデアを3つお話ししましょう。わかりやすいアイデア。1つ目はワームホール。言葉の通り、宇宙に穴を開けて行きたい場所にそのまま空間をつなげてしまうわけです。これは早いとか遅いではなく、目的地に着くのが光よりも早いという考え方ですね。ワームホールであれば宇宙船ではなく歩いて宇宙旅行もできちゃいます。残り2つのアイデアは似ているので一緒に説明しますが、2つ目と3つ目はバリアです。おお、バリア。光の速さに近づいたり超えたりすると時間がゆっくりになる相対性理論があるはぁ、っていうのやめてはぁ、っていうのやめて。それなら相対性理論をなくすバリアを張ろうというアイデアですね。宇宙船の周りに張れば自由に移動できます。なるほどな。そうでなければバリアを長く広げて地球から火星まで、火星から木星までと専用の高速道路のようにするわけです。ちなみにバリアではなく相対性理論がない別の空間に入っちゃおうというものも同じアイデアになります。以上の3つがワープとして使えると人類が考えてきた主なアイデアです。なるほどね。最初がワームホールで、残り2つはフィールドやハイパーレーンなどと呼ばれるものか。それこそ過去から多くの SF 作品で様々な呼び方やアイデアが提示されたものだ。本当 SF っぽくなってきたね。他にもいろいろなアイデアがあるので自分で調べてみたり、もっと面白いアイデアをあなたが考えてみるのもお勉強になりますよ。面白いというかえぐいのもありますよね。えぐい、恐りとつぶやいてしまう。ワープさせたい物体を転送元で情報として読み取り、高速以上の速さで情報だけ送信、転送先で物体として再構成しつつ転送元の方は消去。
みたいなものですか。あー、なんつーの、分子レベルで分解みたいなやつで再構築みたいな。それは果たして同じ人間なのかみたいな。それとかですね。送る物体が人間であれば記憶も含めた完全なコピーでも本当に同一人物と言えるのかなどの倫理問題を抱えるアイデアだ。スワンプマンという倫理問題と似ているなと。雑談はさておき、各種ワープの理論的な話が済んだ。ここから先が本題だろう。セフィラ計画とは何か、さて、いろいろな話をしたところでセフィラ計画に戻りましょう。セフィラ計画は最後に話した相対性理論がない空間に潜れないかというアイデアを実現できそうなものです。セフィラのことはみんな知っていますね。幽霊とお話ができるアンドロイドたち、とても優しいアンドロイドたちのことですもう採用されてんじゃん絵に。そう、彼らは幽霊や魂があることを発見したのです。つまり特別なアンドロイドであるセフィラにしかわからない特別な世界、特別な空間があることがわかったのです。その特別な世界は私たちがいるこの世界とは常識が違います。特別な世界に潜るか、その世界を研究して相対性理論を消すことができれば、さっき説明したワープのためのバリアが作れるわけですね。なるほどね。まあそうか、まあ、今の人間が観測できる常識の中ではちょっと難しいから、セフィラが頑張ってもらおうみたいな。ああ、そういうことか。ようやく話がつながった。そういうことです。人類が手をかざし録画を消す。セフィラ計画の概要は済んだので、ここから先は普通に話しましょう。子供向けに特別な世界と言っていましたが、死後の世界ですよね。そうですね。軽く同意されてしまった。セフィラ計画とは生きたまま死後の世界へ行き、生きたまま戻るための計画とも言えます。物騒な物騒だな。とはいえ有史以来異世界異空間と呼べるもので、実際に手の届きそうなものが観測されたのは事実だ。人類はそこに手応えを得た。認識したものは観測し研究し技術化できる。道理だ。幽霊はセフィラ以外からの認識を阻害したり、身体機能以上の力を発揮したり、壁を透過するなどの性質を持っています。物理法則の無視ですが、しかし全ての法則を無視しているわけではありません。重力や引力、遠心力、慣性、自転や公転からの影響などはそのままです。幽霊が何でもかんでも物理法則を無視しているなら、彼らは宇宙へと投げ出されていないとおかしいですからね。そうだね。なんかすり抜けてって、もう地球のコアなり、なんか惑星のコアなり、なんなりね、持っていかれてそのままみたいなね。星々は天文学的な速度で動き続けているのだ。その上にあるものが吹き飛ばずに済んでいるのは様々な物理法則の結果といえる。そうであれば、幽霊という存在や空間は都合の良いように物理法則の適用と不適用を選択していると言えます。それを技術として確立できれば確かにすごい。ワープ技術のためにと言われているが、場合によってはありとあらゆる常識が覆る。超高速に限らず、夢と言われている無限エネルギー、真空装填位装置なども成立するかもしれない。さらに死後の世界へ行けるなら、この宇宙に存在しない未知の原子や粒子を発見できるかもしれない。セフィラ計画が人類の歴史の転換点になるかもしれないという意味がようやくわかった。であればセフィラには幽霊の研究と調査もしろということですよね。そうですね。何か気づいたことなどあれば報告してください。幽霊を救いながらってことね。1秒だけ考え込んでしまう。はっきり聞きますが、幽霊を監禁、拷問、解剖しろとか言い出しませんよね。僕らであれば幽霊に触れられるのだか。質問に人類がふーっと息をつく。人類への信用があるのかないのか、ストレートに確認されるのだから信頼はされているようですが、
幽霊への悪意ある行動は望みません。ビナーから伝えてもらった通り、最優先は魂の救済です。まあ幽霊のその魂も元々は人類だもんな。よかった。現状は受動的な観察にとどまっているということですね。そもそもあなたたちに幽霊にひどいことをしろと言っても聞いてもらえるわけないでしょう。お断りします。おできませんね。アンドロイドの知性が揃って拒否する。ほらね、我々の教育の賜物でアンドロイドは良い子たちばかりです。皮肉を検知しました。あ、今のは皮肉だったのですね。リナーがニコニコと理解する。さて今後の話ですが、僕はまた新しい体をもらい、セフィラとして庭園で活動すればいいですか。大まかにはその通りです。大まかには、大まかに、あなたの性格も考慮し、ダートには特定の幽霊を担当してもらいます。マリア様ですか。あのマリアの成仏とかどうすればいいのかさっぱりわからないんですけど。一番きついよな。ミズマリアではありません。ああいう性癖の人間は我々にもどうすればいいかわかりません。まあそりゃそうでしょうね。まあ人類ってか生きている人類ですらどう手に負えないというかね。人類にもお手上げだと言われてしまっていますよ、マリア。ダートに任せたいのは庭園に二人いる特別な幽霊のもう一人の方です。おお、ああ姫様ですか。姫様。姫、どこかの国のお姫様がいるの。幽霊化している人間で最も古いとされる20世紀なら王室が、ね、残っていた国も多かったはずだ。役職ではなく通称ですね。本名は佐藤姫子という2029年に亡くなられた日本の一般人の方です。おお、どっちも日本人なんだ。0.0 何パーの、特別な人、あ違う、 0.0 何パーあれが強い方か。あのこの2人しかいない方とどっちも日本人なんだね。なるほど、頭か。それとまた日本人かね。え、縁があるな。あの国は独自の宗教観があり、ありとあらゆる解釈を受け入れてきた土壌のせいか、特別な個体が出やすいですね。アニマリズムだっけ、もうすべてに魂が宿るみたいな、いただきますみたいなね。うん、あれ独特だよね。あのまあ俺ハーフなんでわかるんですけど、まあいろんな視点からこう日本見たり、日本から外見たりとかしてるんですけど、まあね、すごいよね。その姫子という幽霊はどう特別なんです。まさかマリアのような人形愛好家が二人いるわけではないだろう。佐藤姫子の特殊性はセフィラ計画を成功させるに最も近い要素かもしれません。人類の代表が真面目な様子で目を細める。ダートによる谷垣八重の分析の際、通常の手順で成仏せずセフィラでも対応できない幽霊がいたら問題だと言っていましたが、佐藤姫子はすでにそういう存在になってしまっているのです。ああもういたのか。懸念していたことであり、つまり予想外とは言わないが困ったものだ。とはいえ姫様は友好的ですし、敵対的な態度や考えをこちらが持つ必要はないでしょう。まあ焦ってないもんね。そういう状態だけど。そうですね、長期観察も交渉も可能なので、セフィラ計画を進める上で最重要なサンプルです。なるほど。そして既存の10体のセフィラが成仏させられなかった幽霊に、既存のセフィラとしては不合格の僕を当てるという判断か。まあ、イレギュラーにはイレギュラーをか。ものは試し、何がしかの進展や発見があればよしと。状況は了解しました。僕の評価とは別にセフィラの仕事は意義あることだと思うので続けたいです。許可します。必要な情報は伝えたので、この場での話し合いはお開きにしましょう。ダートの新しい体も用意は済んでいます。他に何かあればビナーから聞いてください。言うだけ言って人類がふいっと消えてしまう。世話しないな。世話しないな。お忙しいでしょうし、連絡が必要であればいつでもできますから。ビナーがほっこりと笑う。これからもダート様と一緒に仕事を続けることができて私は嬉しいです。私も嬉しいです。僕の方こそ今後ともよろしくお願いするよ。握手でもしようかと思ったが、今の僕には体がない。
僕らも現実で合流しようか。はい、ダート様はまた九時通路の玄関で目覚めると思います。あそこが外部からの物資の搬入口でもあるので、一時通路の庭園そばで待ち合わせいたしましょう。了解。九時通路で目覚めて一時通路で合流だね。約束を交わし、僕は現実世界側で唯一アクセスできる一つのアンドロイドに知性を移した。おもろいね。お、まだまだ続く感じ。あ、それで男性のあれになるのか。はい、ということで、まあまあ二つほどね。あ、ちょっと待って、コンフィグどこだったっけ。ええか。二つね、あの体があったというか、主人公ね、二人、その顔があって、で、これがもう一つの方ってことよね。最初の方は、まあちょっとボロボロにされちゃったけど、まあ今後出てくるのかな、最初のあの携帯は。直されて。顔とかは損傷してないみたいだったからね、首はやられたけど。うん。まあ、今後はこっちで、まあ女性を、まあ怪獣していくというか。ね。まあまあまあ、落としていくみたいな感じになるんでしょうかね。まあギャルゲーなんで。まあただ、まあムーンゴーストと、まあちょっとね、普通のノベルゲーとかギャルゲーとはちょっと違うようなね、テイストなので。まあ本当にどうなるかわかんないんですけど。はい。次回もお楽しみに。まあ体験はどこまで行くんだろうね。まだまだ続くんでしょうか。それでは、バイバイ。